ということで、はい、髪の毛を青、ピンク、緑に戻しました。イエーイなの？いや、あのね、うん、紫からこの髪に戻すときに、当日の朝、めっちゃ病んだの。マジで変えたくなさすぎて。だけど、そう、今回、ちょっと前髪をね、今回黒くしたの。うん。美容師さんにめっちゃ綺麗にしてもらって、今ね、紫より気に入っちゃってる。いいね。うん。で、はるかちゃんは？私はエクステを取りました。いや、まだあるやん。何ですか、この髪型は。あ、ボブ。そうなんですよ。伸びました、はるかちゃん髪の毛が。そうですか。かわいい。めっちゃいい、ボブ。女の子になりました。うん、うちら高校時代の頃、はるかずっとボブだったんだよね。うん、そう、うん。だから、うちらはね、懐かしいよね。うん、なんか、久しぶり、はるかみたいな。そう。やっぱボブいいわ。いや、ボブ、マホめっちゃ好き。一番好きど。っち派？え、今誰と比べてる？ロング。マッシュ。ロング、マッシュ、ボブ。せーの。ボブ。少しの間、ボブを楽しみたいと思います。はい。はい、私はですね、一見、金髪じゃねえかって思うかもしれないんですけど、一応ピンク入ってまーす。琴音の黒緑がありなら金ピンクもありでしょ、うん、ってことでピンクは取り入れつつ自分の好きな色をやっております。でもねこれちょっとねチートなのが、あなた地毛じゃなくてこれ、あ、これエクステなんですよピンク取れば金髪なんですよ。確かにでもなんか次染めるときはこう前髪もピンクに染めて、で他のところももうちょっとピンクのエクステ増やそうかなって思ってます。ということで髪の毛の一部に自分の担当カラーが入ってればいいということになったので、はい、今後は多分みんないろいろね変わっていくかもしれないんですけど、ちゃんと担当カラーは入ってるので、はい、今後ともどうぞよろしくお願いしますということで、この動画がいいと思ったら、高評価とチャンネル登録お願いします。お願いします。あと SNS のフォローもお願いします。お願いします。ということで、新しくなった、以上、チェゴでした。バイバーイ。新しくなってないか。うん。戻ってきたよ。でも、新しい。うん、新しい。